完了。然后就是在四周砌墙，注意这一边需要悬空突出一部分，为后期推，这样个多巴胺直径盒就完工了。如果有其他配件，也可以装一对门窗，或者给乐高小人家自己 DIY 的乐高纸巾盒呢，不仅废物。まあ確かにそうだけどね、なんか変で書いてあるやつもあるし。よりも綺麗なものできないんですよね。なので、この戦術っていうのをね、意識するようにしてみてください。そして任されやすいシーンです。はい。いやこれじゃその前にこれを食べよう。
じゃあね。